子供たちは残すわよ。取ってもらいだ。自分に取る。気つけてよ。食べとる。ご飯かけとうよ。ゆきまさんもお茶？だからこっちやな、隅の方やな。あ、あいちゃん、ここ好きやから。あいちゃんお茶やな。自分だ。あじゃあ俺しゃもじがあの子や自分でよくできるんやな。ピンだからご飯入れて知ってるんや。ピンタにね。何やこれね。あれオリーブオイルよ。これポン酢。ポン酢ね。ご飯全部食べ終わったら許していい？頼んで。どうになんですか。ご飯と一緒に。なんだいら。今日焼肉やから海苔いらんで。いるよご飯。いらん。ご飯別にやってない。パイ乗せるの。どんなの食べるの。お母さんに電話してあげる。教えて。何とご飯。どの海苔これだろ。味付け海苔がなかったらこれでいい。味付け海苔ないよね。いや。ないならこれで。味付け海苔。か。今度またあげるな。ありがとう。ねえどれぐらい？これぐらい？もう自分のいやそう。ワイングラスでよかったけど。どれ？ご飯係働きし。塩コショウやな。ねえどれぐらいいる？ここ置いてあるやろ。もうちょっとしたけん。あれだけかするの？あれ。いや。あ、そういうことね。甘いタレ。あいちゃん。あいなちゃん。甘い食べていいの？ポン酢がええの？はい。ポン酢入れ。あ、ポン酢もあるよね。ポン酢もあるよ。はい。またポン酢あるよ。お酒に失礼してしまいました。はい。一枚ですか？はい。また注文入れてください。これはいける？これはいける。いや、ないので長いのは。季節な。何これ？オイル？オリーブオイルね。もう肉欲しい。何欲しい？パンもできるけど。鶏肉ちょっと一旦一人もらっていい？トップ？まだ食べたい。いや、はよ食べたいのがいいや、ミディアム。はい、まあどうね。どう？お塩ちょっとしようか？お塩もらっていい？お塩。これ何に入れようか？使いたいな。出てくるのもらっていい？ごめん。いや、動画めっちゃ見ますよ。いい塩な。もらいもんやから。僕と改造してみたとか。ここ見ません。ちょっと待って、動画といいよ。やばい。やばいな。やばい、動画といいよ。ほんまや。切れた？あいちゃん。全然カメラ目線ないけどいける。あ、いけるよ僕は。僕いけるよ。いけるの？あいちゃん、これ切っといたんだ。はい。でもよかったらパン切ってもらえるよ。じゃあめっちゃ飛んでくるやつ。いやー、なんかよきなりよく食べた人かな。よきじゃあ、よく食べてるな。歯生えてくるはずの歯が生えてきてないね。ある。あれやな。今ね、ダウンが。公園行ってみんな怖かったよ。でも見て、ゾンビいる人に。つい食べたわよ、絶対。
おばあちゃん、俺がいつも思ってなかった。やかましい言われるから。愛ちゃんと真ん中どっち行くの？次は誰？もうちょっと締めるか締めてあげるかな、もうちょっと締めてあげるか飛ぶくれとんなよしよしよしどれぐらいコントよしよし聞こえたんやからね
いた方が